身近な疑問を短い時間でリポートする身近で、今回はまずこちらの CM をご覧いただきます。どうぞ。美味しいですね。うん、コーヒーとして心から美味しいと思えるものを。缶コーヒーですかこれ。サルタヒココーヒー監修、ジョージアヨーロピアン、できました。春先からテレビでよく目にしていた缶コーヒーの CM、 おしゃれな感じがしますよね。でもそんな中に必ず出てくるサルタヒココーヒー監修って一体何なんだろう。ということで今回はサルタヒココーヒーを身近にするためにこちら日本コカ・コーラさんに聞きに行ってみたいと思います。それでは日本コカ・コーラの担当の中村さんにお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。CM に登場するあのサルタヒココーヒーっていうのはまず一体何なんですか？ですね、サルタヒココーヒーさんというのは、恵比寿にある、あのスペシャルティーコーヒーの専門店、豆の焙煎から、あのお客様に提供するようなところまで、あのいっぱいいっぱいこだわって作られているコーヒー専門店さんになります。CM に出ているあの男性の方もコーヒー屋さんの方なんですか？そうですね、あの、サルタヒココーヒーのオーナーの大塚智之さんです。専門店で味わうような、まあ、美味しさ の、 あの味わいを届けたいということで、あのどういうふうなイメージの味をお客様が求められているかというところから、あの大塚さんを交えてディスカッションするところから始めまして、あの口当たりですとか豆本来の美味しさっていうのをどういうふうに出していくかっていうふうな話をまずしました。でそれに基づいて、あの実際我々の方で試作品を作りまして、あのそれを、まあ、飲んでいただいて、実際にこういう部分を改善した方がいいねというようなアドバイスをもらいながら、あの一歩一歩進めていくというような取り組みを行っておりました。実際にあの飲んでいただいた試作品の数はもう100を超えるようなものを飲んでいただいて、もう週に2回以上あの打ち合わせをさせていただくことも何度もありました。そんな大塚さんはお店を開くまでに資金面や設備の不具合など様々なトラブルに見舞われたそうです。しかし周囲の協力を経て2011年東京恵比寿にサルタヒココーヒーをオープン。そしてその3年後にジョージアとのコラボが実現しました。というわけでサルタヒココーヒーのオーナー大塚さんにヨーロピアンシリーズのこだわりを聞いてみたいと思います。この熟練ブレンドはどんなブレンドになってるんですか？このコーヒー、赤いこの熟練ブレンドのコーヒーは、いわゆるこうレギュラーコーヒーって僕らがあのいわゆる飲むコーヒーの中でも、うちの母なんかもそうですが、あのポーションミルク一つにスティックシュガー一つブラックコーヒーに入れて飲まれる方ってたくさんいると思って、そういうコーヒーをイメージしてポーションミルクスティックシュガー一つであの美味しいコーヒー、バランスの取れたコーヒーってどういうのなんだろうって探ったコーヒーがこの赤い熟練ブレンドっていうコーヒーです。やっぱりこのスティックシュガーのポーションミルク一つって日本人の方がたくさん飲むコーヒーというところをイメージして作っています。カオルブラックの特徴を教えてください。このカオルブラックは、ブラックコーヒーで、砂糖もミルクも入ってないコーヒーなんですが、一番大事にしたことは、CM でも言わせてもらっているように、マウスフィールという単語をとても大事にさせてもらいました。いわゆるこう滑らかできめ細かな質感というのを表現できるように一生懸命努力したコーヒー でそういう中で、日本人の方がたくさんの方が実はブラックコーヒーの中で、ビターなコーヒーがとてもお好きなので、そのビターテイストを残しつつ僕らがスペシャルティーコーヒー屋としてそのスペシャルティーコーヒー的なフレーバーというものがあるので、いわゆる豆の個性
にも当たるんですが、はい、口の中に入れた時にコーヒー独特の香りが口の中で広がると思うんですね、はい、それがフレーバーで、スペシャルティーコーヒーのものだと、はい、その中でオレンジっぽいとかちょっとベリーっぽいとか、はい、そういうフレーバーが口の中に広がるので、はい、そういうちょっとフルーティーなフレーバーをほんの少し感じられるようなビターテイストの中でそういうコーヒーに仕上げました。大塚さん自身もCM に出演してらっしゃいますよね。はい、うちの親から、はい、親戚から高校時代の先生友人とかが、はい、みんなが喜んでくれたので、はい、すごく何やそれを正直一番、はい、あとこの常連さんに喜んでもらえたのは、はい、本当に嬉しかったです、はい、じゃあお店で来られる方もあの CM の方みたいな。あ、そういうのね、一回もないんでね。あ、そうなんですか。たった一回もないんで、はい、まあ、それが逆に面白いなというか、はい、ちょっとまあさすが僕だなと思って誰も声かけてくれないんだなと思ってるところです。皆さんこっそりこう見てるんじゃないですか。ね、なんか一回ぐらいあってもよかったかなと思うんですけど、まあ一回もないので、そこがまあはい、サルタヒココーヒーらしいなと思ってやってます。コーヒーが主役なんですね。あ、本当にそういうことだと思って、はい、いろいろ教えていただきました、大塚さんの情熱がたっぷり詰まったサルタヒココーヒー、この夏皆さんにもぜひごくごくと飲んでいただきたいと思います。以上、身近レポート短いでした。